で壁面収納って一言で言うと、家に関わる箱物を収納することに関わる箱物は全てオールマイティで対応できるとこが大きな魅力だと思います。地震があった、その心配があるからこそ、マンションの高層階だからこそこういうものがいいですよっていうのが大きな一つのポイント。お客様にありがとうって言っていただける場面が非常に多いし、そういう場面にも何回も遭遇してます。創業自体は、昭和20年1945年、実はスタートしたのは間劇の椅子、全社員の物心両面の幸せを追求するスローガンとすれば壁面収納日本一なので、日本一目指してやれることは今後やっていこうという